はい。マグロ刺身、小松菜のほうれん小松菜の味噌汁。手羽先手羽先の黒胡椒してないんで、黒胡椒した方がいいね。フライパンみたいで。わさびつけようか。手羽先。はい。いただきます。じゃあ、手羽先からいただきます。ここにあるわさびをつけます。なんで怒ってる？まずは食べてからって言ってんの？怒ってるのは。わかったよ。うまい。これカセが取ったの？うまい。怒ってるだけだって。うまい。手羽先うまい。じゃあこれに歯が折れそう。うまいね。